はい、そしたら腹筋メニューしていきます、はい、内ももを使うことによって腹筋より、効きやすくしていくためにこういったバランスボールを挟んでいきます、はい、バランスボールをしっかり挟んだ状態で、そうですね、大体60度から90度ぐらいまでの範囲を足上げていきます。いきましょう。バランスボールっていう負荷があるので、足を下ろすとき腰が反らないようにしっかりと腹圧でお腹地面の方向に落としていきます。上げる方は意識しやすいと思うんですけども、下げるときしっかりとお腹の方に床の方に押し付けるのを意識していきます。もし辛いのでしたらお尻の下に両手引いていただいて、少し湾曲を作った状態で行っていれば少し楽です。はい、はい、次行きましょう。手を広げておいていただいて、はい、しっかり90度伸ばした状態でバランスボールを天井にぶつけるようなイメージで足を上げていきます。はい、そう、もしできるようでしたら、上で少しだけキープしていきます。1秒ほど、せーの、1、 OK、 1、 OK、 1、 OK、 はい、そしたら挟んだ状態で次は、はい、膝を曲げていきます。はい、曲げた状態で大きく横に広げて足を倒していきます。なるべく肩が浮かないように骨盤だけを回してお腹のねじれを使っていきます。はい、伸ばします。はい、そしたら最初の60度角度をキープしていただいて、次は両手でバランスボールタッチしていきます。そう。はい、そしたら次は足をねじっていきます。そう、足上げた状態でしっかりとねじっていきましょう。これにネジプラス体幹の上の筋肉ですね、斜めの筋肉を使いながらねじりながら体格に体を動かしていきましょう。そう、はい、はい、そしたら次 V 字シットですね。下からバランスボール上げてもらって両手で押します。しっかりバンザイして足を下ろして、もう一度おへその中心でバランスボールキャッチして上げていきます。両手両足床につかないように注意してください。はい、OK。